皆さんこんにちは、ゆっくり霊夢です。皆さんこんにちは、ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、聖徳太子、について紹介するわ。よろしくお願いするぜ。それじゃあ早速、スタートするわよ。まずは、聖徳太子について簡単に説明するわね。聖徳太子といえば飛鳥時代の人物で、十七条の憲法とか、漢字十二回を作った人だよな。聖徳太子は第31代、陽明天皇の王子であり、第33代、推古天皇の第二皇太子となった人物よ。政治家として当時の日本の制度を整えたり、また仏教の優勢に努めてもいるわね。そのため仏教の保護者として崇敬を集めることになり、聖徳太子という呼称も、後世に付けられたものなのよ。確かに聖徳太子は法隆寺とかも建立しているよな。世界最古の木造建築って学校で習ったぜ。それじゃあ、聖徳太子の生涯について見ていきましょうか。まず聖徳太子は離脱天皇3年、574年、に離脱天皇の異母弟、陽明天皇の王子として生まれたわ。聖徳太子の血筋は少し複雑で、母親である穴穂部の八人の姫巫女も、陽明天皇と同じ、欽明天皇を父に持っているのよ。それじゃあ聖徳太子の両親は、異母兄弟ということか？当時の日本では、異母兄弟なら結婚してもよかったようね。これについてはいろんな説があるけど、当時の日本は通い婚が普通だったから、子供は母親の家で育てられるため、異母兄弟が同じ家で育つことはなく、そのため家族という意識が薄かったからだとされているのよ。ちなみに離脱天皇と自らも天皇に即位する推古天皇も、異母兄弟であるわね。当時の上流階級では珍しいことじゃなかったのかな。そして聖徳太子の祖母は父方も母方も両方とも大海、蘇我の稲目の娘であり、聖徳太子は血縁的にも蘇我氏と関わりが深かったわ。大臣、じゃなくて、大海、なんだよな。この後も大海の他に大村寺とかの役職も出てくるけど、全部今で言う大臣のような役職として考えていいわよ。聖徳太子が仏教を厚く信仰したのも、蘇我氏の影響が大きかったと言われているわね。蘇我氏は朝廷で具体的な職掌を扱う、品部、や外交のことを預かっていたとされており、早くから仏教に強い関心を持っていたのよ。仏教はもともとインド由来の、当時の日本人からすれば外国の宗教だったな。蘇我の稲目は朝廷で仏教を受容するべきだと論じたけど、一方で大村寺の物述べの起こしは仏教の受容に反対したわ。蘇我の稲目の論は、西蛮の諸国は皆仏を礼拝しているのに、どうして日本だけが礼拝しないことがあるだろうか、というものに対し、物述べの起こしの論は、君主は天地の神々を祀るのが仕事であるから、あだし国の神を拝めば、国つ神の怒りを受けることになるだろう、というものね。いわゆる、数物廃物論争、ってやつだな。まあこれに関しては仏教の歴史の上ではそんなに珍しいことではないわね。キリスト教みたいに在地の信仰を積極的に塗り替えていかなかったから、こういう対立や廃仏運動は中国とかでも時々起こっていたのよ。この論争は結局、稲目と興子のそれぞれの息子、蘇我馬子と物述べの森屋の代まで続くことになるわね。蘇我馬子は聖徳太子にとって、王子にあたる人だな。この馬子と森屋の仲の悪さについては、次のような逸話が残っているわ。離脱天皇が崩御し、その葬儀が行われた時の話よ。馬子は刀を帯びて弔いの言葉を述べたのだけれど、森屋は小柄な体に大きな刀を帯びた馬子の姿を笑って、矢でいられたスズメのようだ、と馬鹿にしたというわ。一方で、馬子も森屋が悲しみを表すために手足を震わせて弔いの言葉を述べた時に、鈴をつけたら面白い、と言って笑ったというわ。主君の葬儀の時なのに仲が悪すぎるだろ。親の代からの因縁でもあるでしょうからね。あと一応言っとくと、馬子の奥さんは森屋の妹よ。ずっと仲が悪かったわけではないのかもしれないわね。そして離脱天皇の崩御を受けて、585年に聖徳太子の父、陽明天皇が即位したわ。陽明天皇は、仏法を信じ、神道を尊ばれた、と記されており、数物と廃物のどちらかに傾くということはなかったみたいね。そして翌年の正月には、穴穂部の八人の姫巫女を立てて皇后としたわ。この人と陽明天皇の間には4人の王子が生まれ、一番目はもちろん聖徳太子こと馬宿の巫女で、他にも豊臣聖徳や豊臣の海苔の大君、海苔の牛の大君という呼称もあるのよ。いろんな呼び名があるんだな。それだけ聖徳太子が後世で尊敬を受けてたということでもあるわね。二番目の子は久米の巫女といい、三番目をえぐりの巫女、四番目を万田の巫女というわ。
他にも聖徳太子には異母兄弟が何人かいるけど、ここでは割愛するわね。兄弟がたくさんいたんだな。ところが、即位してわずか2年後の587年に、陽明天皇は病に倒れたわ。この時陽明天皇は、自分は仏法、僧の三宝に帰依したい、と、軍臣たちを集めて相談したのよ。以前のごとく、物の部の森屋はこれに反対し、蘇我馬子は勅命を受けるべきだと主張したわ。同じことを繰り返してるな。そしてその一週間後の4月9日に、陽明天皇は崩御したわ。この時、聖徳太子は13歳であるわね。今で言うと中学1年生くらいで父親を亡くしたわけか。さて、陽明天皇が病で急逝したために、次の天皇が誰になるかは決まっていなかったわ。当時、有力な皇族としては離脱天皇や陽明天皇の弟である穴穂部の巫女や八瀬部の巫女らがおり、他には離脱天皇の第一王子である彦人の巫女がいたけど、この人は他の王子たちと違って母親が蘇我氏出身ではなく、蘇我氏が外戚としても力を持っていた当時としては影が薄かったようね。そう考えると、蘇我氏も藤原氏みたいなものだな。他にも聖徳太子や推古天皇の子である武田の巫女という人も、祖母が蘇我氏である皇族であるわね。もちろん、この二人はまだ青年に達していないわ。また穴穂部の巫女と八瀬部の巫女は、聖徳太子の母である穴穂部の橋人の姫巫女の同腹の弟よ。さて、物の部の森屋は穴穂部の巫女を立てて天皇にしようとしたわ。ところが、蘇我馬子らは離脱天皇の皇后である加敷や姫の巫女と、推古天皇、を奉じて、穴穂部の巫女を殺害したのよ。また穴穂部の巫女と仲の良かった矢壁の巫女という皇族も殺されているわね。血みどろの争いだぜ。さらに蘇我馬子は、王子たちと軍臣を集めて、物の部の森屋を滅ぼそうと主張したわ。これが、帝尾の乱、であるわね。この時には聖徳太子も軍勢を率いて出兵しているのよ。まだ年齢で言えば子供なのにな。聖徳太子たちは森屋の屋敷のある渋川、大阪式釣り、まで進み、一方の森屋は稲荷を築いて対抗したわ。稲荷？稲荷というのは、稲藁を積み上げて作る簡易的な防壁のことよ。似たようなものは戦国時代まであったようね。さらに物の部の森屋は木摺の地のえのきの木に登って、上から戦場を眺め、森屋の軍勢は雨のように矢を追いかけたというわ。さらに物の部氏は、やそ物の部、と歌われるほど一族が多く、軍事に明るい氏族であり、その軍勢は強く勢い盛んで、数も多く、対して王子たちと軍神の軍は弱く、恐れをなして三度も退却したというわね。かなり押されたんだな。この時の聖徳太子の逸話として、ヌルデを切り取って四天王の像を作り、今もし自分を敵に勝たせてくださったら、必ず四天王のため寺を建てましょう、と誓いを立て、蘇我馬子もまた、勝たせてくださったら、寺を建てて三宝を広めましょう、と誓いを立て、軍備を整え直して進撃したというのがあるのよ。四天王というのは、仏法を守護すると言われる仏教における神々だよな。またヌルデは将軍僕とも隠れ僕とされる木で、仏像の神木にも用いるわ。この木を刀にこしらえて、戸口に置けば邪気を払うとする文化もあるわね。さて、戦いは富の帯と一位という人物が森屋を木から落とし、これによって森屋の軍勢は、たちまち崩壊したわ。この人物についてはよくわかっていないけど、蘇我馬子の部下だったようね。この戦いの後、聖徳太子は西岸通り摂津の国に四天王寺を作ったわ。そして森屋の所有していた名の半分と屋敷を分けて、四天王寺の名と伝送としたそうよ。これが今の大阪府天王寺にある、四天王寺だな。また蘇我馬子も西岸の通りに、飛鳥の地に方向寺、飛鳥寺、を建てているわね。この戦いの翌月には、加敷や姫の巫女と軍神たちが八瀬部の巫女を建てて新たな天皇が即位したわ。これが、不春天皇であるわね。そしてこの不春天皇は、家臣に殺された日本史上唯一の天皇なのよ。天皇に即位したのに殺されてしまうのか。ことは不春天皇5年、592年の10月4日、朝廷にイノシシが献上されたのだけれど、不春天皇はイノシシを指さして、いつの日かこのイノシシの首を切るように、憎い人を切りたいものだ、と言ったそうよ。蘇我馬子はこのことを聞いて警戒し、一族の人間を集めて、不春天皇を支持することを図ったというわね。蘇我馬子は不春天皇と仲が悪かったのか？詳しくは分かっていないけど、多分そのようね。そして11月3日、蘇我馬子は、京都国から蜜月を立てまつってくる、と言って兵士を宮廷に入れ、大和の綾の値の駒という人物を使って、不春天皇を殺害したわ。
この事件は天皇が殺されるという大事件にもかかわらずあまり大事になっていないことから、推古天皇などの有力者たちも噛んでいたと言われているのよ。まあ、クーデターがすんなりいくってことはそういうことだろうな。ちなみに、不春天皇を殺害した大和の綾の値の駒は、この時に乗じて不春天皇の側室である蘇我馬子の娘、川上のイラ爪をさらって自分の妻にしており、最終的にはそれが蘇我馬子にバレて殺されているのだけれど、これは口封じのために殺されたという説もあるわね。そしてその次に第33代天皇として即位したのが、美達天皇の皇后であり自らも欽明天皇の子である、推古天皇よ。そして推古天皇は聖徳太子を棺の御子とし、万事国政を任せたというわ。やっと聖徳太子が活躍する時が来たんだぜ。さっきも話したけど、聖徳太子には色々な逸話があるわね。例えば聖徳太子の母であるアナホベノハシヒトの姫巫女が聖徳太子を出産する日に、馬屋の戸にぶつかった拍子に出産したので、馬屋殿巫女という名前になったという話とか、一度20人の訴えを聞いても、誤りなくそれぞれの言ったことを聞き分けられたという話とかは有名ではあるわね。また仏法や儒教を学び、ことごとくそれらを極めたとも言うわ。めちゃくちゃ頭が良かったっていうエピソードが多いよな。他にも名前に関する話としては、父の陽明天皇に可愛がられて宮殿の南の上津宮、桜井市上宮に移り住んだので、上津宮の馬宿の豊臣美の棺の御子という呼び名もあったそうよ。長すぎるだろ。この推古天皇が即位した年のうちには、陽明天皇を河内の品川の御笹木、大阪府南河内郡大師町に改装したり、初めて四天王寺を浪速の荒墓に造営したりもしているわね。四天王寺の創建は正確にはこの年なんだな。聖徳太子は四天王寺を創建した際、歯科院を設置したというわね。歯科院とは、行殿院、施薬院、療病院、秘殿院の4つで、行殿院は仏の教えを守り修行するところ、施薬院は薬草を栽培して処方するところ、療病院は病人を看病し、治療するところ、秘殿院は身寄りのない子供や老人を寄宿させるところよ。現代でいう福祉施設みたいな感じだな。さらに翌年には推古天皇は、聖徳太子と蘇我馬子に仏教の交流を図るように御事乗りして、この時に多くの海や村寺といった帝臣たちは、競って寺を作ったそうよ。そしてその後、推古天皇9年、602年に、聖徳太子は宮尾斑鳩、生駒郡斑鳩町に移しているわね。法隆寺のある斑鳩だな。そう、この斑鳩の宮に隣接して建てられたのが斑鳩寺、つまり法隆寺で、法隆寺の当院の場所が、斑鳩の宮のあったところよ。またお寺の創建に関する話としては、推古天皇11年、604年、に聖徳太子が軍神たちに、私は尊い仏像を持っているが、誰かこの仏を祀るものはないか、と尋ね、この時旗の川勝が名乗り出て仏像をいただいて、八岡寺、法隆寺、を作ったという話もあるわ。法隆寺は京都の右京区にある、聖徳太子を祀るお寺だな。そしてこの年の末には、官位12回、が施行され、この翌年には、17条の憲法、が発布されているわね。聖徳太子といえばこれだよな。まず官位12回とは、帝臣たちの位階を12に分け、それを冠を6種の色とそれぞれの濃淡で染めて示したものよ。それぞれの位階の名前から、儒教の影響が見て取れるわね。これが制定された理由については分かってないけど、家柄にこだわらず有能な人材を登用するためという説が有力よ。また具体的にどの位階の冠がどの色かについても記録がないけど、後世の似た制度や中国の陰陽思想から推測して、大徳、聖徳が紫、大臣、聖人が青、大霊、聖霊が赤、大臣、聖神が黄、大義、聖義が白、大地、聖地が黒、という説が一般的であるわね。紫が高貴な色って感覚はこの時代からあったのかな。続いては、十七条の憲法について話すわよ。十七条の憲法は、憲法、とは言っても現代的な憲法とは違って、役人の心構えを示したものであるわね。この内容からも儒教の影響が見て取れるのよ。そういえば仏教が入ってきたように、儒教思想が伝来してきたのもこの時期になるのか。全部を紹介するととても長くなってしまうから、最初の3条だけちょっと紹介するわね。一つ目は、和を大切にし、いさかいをせぬようにせよ。人は皆それぞれ仲間があるが、全くよく悟った者も少ない。それゆえ君主や父に従わず、また隣人と仲違いしたりする。
けれども上下の者がむつまじく論じ合えば、おのずから道理が通じ合い、どんなことでも成就するだろう。二つ目は、熱く三宝を敬うように。三宝とは仏、法、僧である。仏教はあらゆる生き物の最後の拠り所、すべての国の究極の拠り所である。いずれの世、いずれの人でもこの法を崇めないことがあるだろうか。人は甚だしく悪いものは少ない。よく教えれば必ず従わせられる。三宝によらなかったら何によって横島な心を正せるだろうか。三つ目は、天皇の御事の礼を受けたら必ず慎んで従え。君主を天とすれば、臣下は地である。天は上を覆い、地は万物を乗せる。式が正しく移り、万物を活動させる。もし式が天を覆うようなことがあれば、秩序は破壊されてしまう。それゆえに君主の言を臣下がよく受けたまわり、上が行えば下はそれに従うのだ。だから天皇の命を受けたら必ずそれに従え。従わなければ結局自滅するだろう。といった感じね。確かに、法律というよりは心構えって感じだな。また十七条の憲法を発布した翌年の推古天皇十三年には、仏に誓願を立てるために蔵造りの鳥という人物に命じて、一条六尺、約 4.8 メートル、の銅の仏像と刺繍の仏画を作っているわね。この蔵造りの鳥について、翌年の4月8日、仏様の生誕を祝う乾物への日に飛鳥寺にこの仏像を収めようとしたけど、仏像が金銅の戸より高くて、中に入れることができなかったというわね。多くの公人たちは相談して、銅の戸を壊して入れようとしたけど、蔵造りの鳥は戸を壊したりせず、立派に中に入れることができ、推古天皇はとても喜んだという逸話が残っているのよ。すごい職人だったってことなのかな。またこの年から初めて4月8日の乾物絵や、7月15日の裏盆絵が各寺で行われるようになったそうよ。続いて翌15年、小野の妹子を使者、蔵造りの福利を通訳として隋に派遣したわ。遣隋使だな。隋書にはその時の国書の内容が記されているのだけれど、その文面は、ひいずるところの天使、消費没するところの天使にいたす、つつがなきや、とあり、それに隋の容態はとても怒ったというわね。隋が、日の没するところと表現されているしな。そこじゃなくて、中国の中華思想ではこの世に天使、つまり皇帝は中国の皇帝ただ一人だけなので、日本側にも、天使、という語が使われていることに怒ったようね。その後、小野の妹子は隋の使者、廃聖聖を連れて隋から帰郷したのだけれど、この時妹子は、隋からの返書を百済を通るとき、百済人に盗まれてしまった、と奏上したわ。大事な外交の返書を盗まれてしまったのか。これは、容態が起こったために返書の内容が推古天皇や聖徳太子に見せられるものではなく、それで責任を負うことを恐れた妹子が盗まれたことにした、という説もあるのよ。これに対して軍神たちは、なんという怠慢で、妹子は流刑に処すべきだ、と主張したけど、推古天皇はこれを許しているわ。このことから、そもそも返書がないことについては推古天皇や聖徳太子も織り込み済みであった、という説もあるわね。最初から隋側から色良い返事が返ってこないことは想定してたってことかな。この次の遣隋使も、小野の妹子が派遣されているしね。他にも聖徳太子が行った事業としては、用水のためにため池を作ったり、何話から飛鳥に至る王子、竹之内街道、を設けたりしているわ。さらに日本書紀に先んじる歴史書である、天皇記、と、国記、そして、尾身村寺友の宮津子国の宮津子桃余りや祖友のを合わせて大見宝どもの元津文、を、蘇我の馬子と一緒に編纂したともされているのよ。なんて？尾身、村寺、友の宮津子、国の宮津子、桃余りや祖友のを、合わせて、大見宝どもの、元津文、よ。ただし、これらは645年の、一子の変、の時に蘇我の恵美氏の屋敷が焼かれた時に、ことごとく燃えてしまったというわ。今と違って、本とかも貴重な時代だしな。そして推古天皇30年、622年、48歳の年で聖徳太子は病に倒れ、妃である柏での大井爪が亡くなると、その翌日に後を追うように皇居したわ。聖徳太子の伝記の一つである、聖徳太子伝訳によれば、聖徳太子は柏での大井爪と、死後は一緒に埋葬されよう、と誓ったと書かれているわね。夫婦仲がとても良かったんだな。聖徳太子の妃は他にもいて、推古天皇の娘である宇治の海田子の姫巫女や、蘇我の馬子の娘である閉子の井爪などもいるのよ。生き物を名前につけるのはよくあったんだろうか。さて、聖徳太子が斑鳩の宮で皇居したというのが広まると、
皇族らや軍神たち、そして天下の人々はとても悲しみ、塩安の味さえもわからぬほどであったというわ。人々は、火も月も光を失い、天地も崩れたようなものだ、と嘆いたとも言うわね。翌月、聖徳太子は柏での大いらつめと共に、品賀の御捧ぎ、大阪府太子町、に葬られたわ。この時聖徳太子の仏法の師で高句麗の帰化僧、衛二は聖徳太子のために僧を集めて法会を催し、そして自らお経を特碑に請願して、日本国に聖人がおられた。上津宮の豊臣の御事も押し上げる。天から優れた資質を授かり、大きな聖の徳を持って、日本の国にお生まれになった。中国三大の西洋をも超えるほどの大きな仕事をされ、三宝を慎み敬って、人々の苦しみを救われた。真の大聖である。その棺の御子が亡くなられた。自分は国をことにするとはいえ、心の絆は断ち難い。自分一人生き残っても何の益もない。来年の2月5日には、自分もきっと死ぬだろう。上津宮の棺の御子に浄土でお会いして、共に衆生に仏の教えを広めよう、と言い、そして衛二はまさに定めた日に亡くなったので、世間の人々は聖徳太子だけでなく、衛二も聖者だと称えたとされているわ。以上が、聖徳太子についての話になるわね。結構逸話というか、伝説的な話も多かったな。ええ、さっきも話したけど聖徳太子自身が後世に信仰を集めたから、いろんな話が生まれたのでしょうね。実際、聖徳太子の伝説化はその死後すぐから始まっていたとされていて、どこまでが後世に付け足されたものかもよくわかっていないのよ。確かなのは、聖徳太子が飛鳥時代の優れた政治家であり、日本で仏教を広めるのに尽力した、ということね。というところで、今回の話はここまでにするわ。次回もまた見てほしいぜ。それではご視聴、ありがとうございました。